この手当取りはもうボボブラジルにしろ、大きい人がね、たくさん集まるんですよね。だからこの人は2メートル7センチ大きいですね。あの頃よりね、また一段とね、何かまだあの時はね、フットボールと二股かぐようだった人はね、はい、シーズンオフにプロレスやってね、フットボールの選手だったでしょ。そうですね、だけどもう今はもう完全なプロレス一本ですからね。投げを打ちました猪木であります。アーニーラッドはいかにも不愉快といった表情を見せます。ガウンには99番、これはフットボーラーとして栄光の番号だそうであります。アーニーラッド NWF 世界ヘビー級選手権60分3本勝負であります。さあアーニーラッドのパンチが飛びます。ラッドがね、はい、いきなりそのラフに出てきたんですね。完全に変わりましたね今。おっとボクシングスタイルだ。しかしこれは、ね、ボクシングスタイルでは猪木は先週小林を素晴らしいストレートでダウンさせています。猪木がねちょっと体の構え見せたんですね。なるほど、先制攻撃でパンチを打ってきましたね。だからラッドもね非常にもう投手がねもう充実してますね。やる気満々って言ってますね。そうですか、アントニオ猪木そしてアーニーラッド。猪木2度目の防衛戦、もう一度アーニーラッドのヘッドシダー縦に決まっています。猪木が上、ローリングしました、外しました猪木。ラッドの肩がつきましたがカウント2、もう一度いずれも2カウントまで入ります。しかしね、これはね、はい、猪木君にとって大変な相手ですよね。とにかく3月中旬にね、はい、この猪木君にやることになっていたね、前チャンピオンのジョニー・パワーズがこの場所でね、このラッドにね、はい、足を折られてるわけですよね。なるほど、まあ、猪木にとりましてはですね、そういったところ十分にこの、はい、ラッドのですね、ダークファイト、はい、パワーがあるだけに警戒しなくてはいけませんね。そうですね。おっと、猪木が足を殺しに行こうというところ。さて仰向けにしてダブルでレッグをロックしました。さて櫻井さん、これはリバースデスロックを狙えますか。はい、そうですね、まあラッドをね、キャンバスに寝かせてしまうと、いわゆるそのグランドで勝負というのは、まあ、猪木君のね一つの作戦だろうと思うんですがね。それとラッドの場合ですね、右膝にちょっとウィークポイントがあるんですよ。それも猪木君十分計算して攻めてますね。いい試合展開じゃないですか。クリーブランドアリーナ、観客は猪木の味方であります。すごい歓声が湧きます。おっと黒い毒蜘蛛を上にのしたがる。完全にこれは反則攻撃だ。喉への反則攻撃、喉元平手打ち、タイムメアそして抑え込む中カウントです。猪木君ね、額に血がにじんできましたね。これは小林戦で開いた傷ですから。そうですね、時間が経っておりません。額に血がにじんできました。おっとベアハグの体勢、アーニーラッド。猪木がもろ差しの体勢に、さあフライメア、おっとがすごいパワーでこれを跳ね返す。3回目にフライングメアです。これは決まりました。坂口さん、はい、アーニーラッドの攻撃いかがですか。そうですね、やはり、まあ、攻撃よりすごい人気ですね、ここでのね、あの人気がね。そうですか、まあ、自分びっくりするぐらいのね、まあ、完全にアーニーラッドファンと猪木さんのファンがね、分かれてますね。まあ、アニラットもニードロップ、もう一回ワンカウント入りました。まあ、自分のペースでやってんじゃないですか。そうですか、
あの蔵前のね、小林くんの時はね、稲木くんもね、非常にその慎重にね、こうどっちかというとスローテンポなね、試合展開でしたがね、今日はもう勝負が早いですね、はい、どんどん勝負に出てますね。まあそのあたりはですね、先ほどのアーニーラッドのラフに転じたあたりから猪木も攻撃を変えているのかもしれません。そうですね、それとね、まあ、小林戦の後13時間半の旅、そうですね、そしてね、はい、この寒いオハイオでもうとにかくこのラッドという強敵と対戦すると、はい、こういったね、ことを十分計算してね、やはりその猪木君自分の体調をね計算に入れてのその作戦じゃないでしょうかね。はい、ロープに持ち込みましたアーニーラッド、しかし上から喉元を締めています。平手打ち、猪木が平手打ちチョップで返します。村板喉元ロープに詰めた、しかし3回目グローを外したラッド、ラッドもやります。黒い毒蜘蛛と恐れられていますアーニーラッド、猪木をコーナーマットに頭を打ちつける。先週蔵前でこの額を割っています猪木、徹底的にその傷口にアーニーラッドが攻撃を仕掛けます。どうやら猪木の額が割れた模様、しかし猪木は今肘で返しました。とにかくね、ラッドのねここはホームリングですからね、もうラッドとしてももうこれはもう絶対に負けられないというさっぱ意地はあるでしょうね。はい、しかし猪木もう一度先ほどと同じように両腕を差し込みました。さて猪木がいい体勢ですがアーニーラッドの腰が落ちています。4年前にね、まあ、ラッドはロッキー・ジョンソンとタッグを組んでね NWA タッグリーン戦に参加しましてね、その時に猪木君と対戦してたんですよね。さあ猪木スープレックスに持っていこうというところ、しかし2メートル7センチ、297ポンド再スープレックス、さあこれはどうか、フルカウントちょっとね、強引に過ぎましたね。そうですね、ラインメア、抑え込む、もう一度しかし今度は頭を振り上げましたアーニーラッド、首4の字固めに行きます猪木、先手先手と攻撃を仕掛けています。この辺りの猪木、まあ非常にこの辺りですね、はい、先週の小林戦と対照的ですね。そうですね、まあ猪木君ね必ずしも今体調良くないですから、むしろ肉体的なコンディションよりも精神的なね、コンディションの方が非常にいいんですよね。はい、ですからまあ今日は早いポイントで勝負をつけるということを試合前言ってましたがね、非常に積極的にね攻めてますね、大歓声に守られて首輪の字固めをがっちり決めますアントニオ猪木、表情そして体のこなし、こういったところからも好調がうかがえます猪木です。まあフィギュア法をヘッドシダースでね、これ攻めるというのはこれは作戦としては非常にいいですね。これとそれからまあ足技ですね、足を殺しておいてそれでやっぱりドロップキックからブレーンバスターを狙うというのが猪木君のその、まあ、理想的なフォーメーションですね。そうですね、はいはい、さあ首4の字固めががっちり決まっています。さてラッドが大の字になりました、猪木力が入ります。おっとアーニーラッドが大の字にダウンを押し出して、これはねしましたなかなかの人のねタヌキですからね、ラッドはね猪木君やはり動きをねよく読んでね攻めないと裏をかかれますね。このあたりインサイドワークには気をつけなければいけません。クリーブランドアリーナまた大歓声が上がります。まあとにかく殺人技をいろいろと思っているアーニーラッドですから気をつけなければいけませんね。そうですね、まあ、やっぱり一番怖いのはね、この人のねショルダードロップで、タックルを食わないことですね。はい、フットボール仕込みのすごい
タックルであります。これで吹っ飛ばされるとね、はい、その後ですね、この、ダイビングプレスですね、これが怖いですね。なるほど。猪木のフィギュア4ネクシダーズ、ネクシダーズはまだ続きます。フィギュア4ネックロック、インターバルの間にどんなアドバイスを与えました。
猪木さん。そうですね、大丈夫かと聞いたらですね、あ、大丈夫だって、今どうなったんだっていうようなことを聞いたんですよね。だから、タックルで倒されたんで、両者カウントアウトですよって言ったら、そうかな、タックル効いたんだなっていうようなこと言ってましたね。そうですか。大丈夫だ、大丈夫だって言ってましたけどね。はい。まあ、一発のアニラットのタックルっていうのはすごいんですね。もう全然猪木さんが優勢だったのがですね、それも自分から来たんじゃなくてね、猪木さんが投げてね、あれは何ですかね、バックドロップですか、何かしようと思ったんじゃないですかね。ボディスターズアニラット、猪木苦しい表情です。試合前にね、いろいろ聞いてみたんですがね、最近の乱闘っていうのはね、非常にスタンドでの乱闘ですね。でも、ラフファイターとしてね、はい、打ってるんですがね、今日はね、全くその試合展開がね、はい、いつものその乱闘のペースとやっぱり違いますね。そうですか。これやはり猪木君の技というのをね、意識して、やはり乱闘もね、自分のその技で勝負しようと、はい、こういうのやっぱり意地があるんでしょうね。ボディースラムです。高い角度からボディースラム、これはかなり効きました。もう一回、2メートルのハイアングルですからね、これは答えますね。とにかくね、こちらにいる坂口さんもそうですけども、ボディースラムだけで勝負できるというタイプですからね。首がためにいきましたが、ラッドがカウント2で跳ね返した。すごい攻防であります。猪木へ完全と挑戦いたしますアーニーラッド。タイトルコンテンダーとしてジョニーパワーズを押しのけて浮かび上がりましたアーニーラッドであります。1対1から現在リング上3本目、クリーブランドアリーナ。猪木が足を払ってダブルレッグロック、長いアーニーラッドの足を畳み込みます。桜井さん、ここまでですね、はい、アーニーラッドが相当汗をかいておりますけれども、はい、小林戦もそうでしたが、猪木はあまり汗をかかない、このあたりはやはり好調ですね。それと、もう一つね、体質的なものもあるんでしょうけどね、あれでしょうね、猪木君っていうのは本当汗かかないですね。そうですね、さて猪木が、猪木流のバックブリーカーです。猪木流のバックブリーカー、足がダブルでロックされているだけに、これは効きます。さあラッドどうか、これで天井へ釣り上げたいところなんですがね、何しろ大きいですからね。そうですね、やはり相手の体を計算してね、猪木君効果的に攻めてますね。はい、決して無理はしません。技にこれ以上追い打ちをかけませんでした猪木。まあ、先ほどのですね、スープレックスがちょっと強引だっただけに、はい、そうですね、強引にねやりますとね、逆にこっちを自分の体を痛める点もあるわけですよね。フライングヘッドシザーズ、これが汗で滑りました猪木。おっと、ここからラッドが逆にペースをつかむか。さあヘッドロック、ロープに飛ばす猪木。もう一回フライングヘッドシザーズ、今度はロープに飛ばしておいて反動、かなりのカウンターで決めましたアントニオ猪木であります。ラッドはね、今ショルダーブロックを狙ったんですがね、はい、まあ、猪木君もね、今度はそこは読んでましたからね。そうでしたね、その前に自分から飛び上がりました。そしてフライングヘッドシザース、タイミングのいいフライングヘッドシザースでしたね。アーニーラッドの頭を捉えますアントニオ猪木。 MWF 世界ヘビー級選手権、まあ桜井さん、はい、LWF のルールはですね、はい、チャンピオンにとっては有利、まあ、反則の入ったですね、はい、試合の場合には例えばタイトルが移動しない、はい、ドローでも移動しないと、はいはい、こういったチャンピオンには有利なルールになっておりますね。そうですね、まあ、試合前にね、そのことを猪木選手にもね、言ったんですがね、はい、吉選手は絶対その反則では勝ちたくないと。なるほど、とにかくそのフォール、フォール勝ちをしたいという、この意気込みを見せていましたがね。なるほど、やはり猪木選手の信念としてはですね、反則
勝ちというのは、あまり嬉しくないんじゃないですか、ですから、まあ、ガンガン勝負に出てますよね、はい、大活躍の猪木、今週はクリーブランドアリーナ、相手はアーニーランド。チャンピオンシップは2回目の防衛戦、猪木、ラッドが外した、猪木もおっパンチで応酬する、猪木突き荒れてきましたね、ラッド、そして腹でちょっ水平打ち、もう1回猪木突いて返すアーニーラッド、ラッドと猪木のすごい攻防だ、この殴り合いはすごかったですね、今ボディに飛びつきましたアーニーラッド、まあ、しかし猪木君がね、今ネルソンの形でね、ラッドのベハックを返してましたので、はい、あれをかけないとベハックでぐっと引きつけられてしまうんですね、まあ、うまいそのディフェンスをしてますよ。しかしアーニーラッドはまるでですね、はい、猪木が先週ストロング小林がやはりサバ折りにかけた、そうですね、この辺りを知ってるような攻撃の仕方ですね、この辺り、まあ、その知ってるかどうかわかりませんがね、非常にとにかく日本のね、その情報が早いですね。そうですね、坂口選手がね、ジャイアントと引き分けたこととか、はい、まあ、猪木小林戦でですね、1万6000人の会心が入ったというようなことをみんな知ってるんですね、猪木がコーナーに背中をぶち当てられました、もう1回アニラと対角戦、おっと猪木が苦しそうな表情、今度はピンチになりました、ロープに振る、おっとアニラとアウトアップしてますね、16本と言われますアーニーラッドです、大きくそして抑え込む、カウントはおっカウント3、カウント3、これはカウント3であります、さあこれはどういうことか、バット切っちゃったですね、今のは櫻井さん最後のカウント、これは問題になりそうですね、レフェリーがいち早くアーニーラッドの手を挙げましたが、ね、さあ私どもですね、櫻井さん、カウント2、はい、カウント2で跳ね返したように思ったんですが、いかがですか、ね、まあ、なんかちょっとカウントが早かったようですね、レフェリーがこれは何で取りますか、もう一度ですか、ラッドがもう一度出てきましたね、ラッドがもう一度帰ります、じゃないですか、エブロンに帰る、エブロンに帰る、水平打ちだ、猪木とラッド、ラッドこれはね、レフェリーがね、カウント早かったと認めたんですね、そうですか、ね、さあ猪木がロープに投げが返ってくるところ、ショルダースルーだ、投げ落とした、試合続行、試合続行であります、アーニーラッドにキック、猪木の素晴らしい畳みかける連続攻撃、ショルダースルーだ、猪木がさあコーナー飛び上がる、ロープの最上段、そこから2ドロップ、高角度高角度、さあどうか、そのまま抑え込む、これでカウントがきれいに入ればいい、入りました入りました、櫻井さん取りましたよ、今度は文句ない、今度は文句ありません、これはすごい、ちょっとラッシュでしたね、良かったですね、まるでヤシャオのようにアントニオ猪木、素晴らしいスピード、まあ櫻井さん、はい、いくつ連続技を出したのかまるで分からなかったですね、ベルトを持って逃げ返ったアーニーラッドに対して剛々たる非難であります、アントニオ猪木、レフェリーのスリーカウント、このカウントの遅いことを理由にこれをレフェリーが認めました、そして試合は続行、今度はきれいに猪木がスリーカウント取りました。